皆さんこんにちは。星空写真家タイムラプスクリエイターの成沢博之でございます。本日はですね、撮影ツアーのご案内でございます。私と一緒にモンゴルの星空撮影しに行きませんか。HIS さんで、ツアーを企画してくれました、成沢博之と行く、モンゴル6日間というものになります。ちょっと今こっちにページ出しますけども、9月3日から6日間、9月3日火曜日かな、から火水木金土日、9月3日火曜日から9月6日日曜日かなまで、のツアー、撮影ツアーになります。モンゴルってね、今ドラマの影響とかですごく人気が出てますけど、星空の撮影地としてはやっぱりすごく空の暗いところなんですよね。実は私去年の9月にですね、モンゴルに一度足を運んでロケハンをしています。でその時にですね、いろいろ学んだことがあって、結果的にですね、そのロケハン行って思ったのが、中途半端なとこ行っても面白くないなと思ったんですね。だから思いっきりその人のいないところ、星が綺麗なところに行っちゃおうということで、HIS さんに、お願いをして、で現地のガイドの方のアドバイスを、聞きながら企画をしたのが今回のツアーになります。だから、すんごい本当に星の綺麗なところに行く予定になってます。でちょっとね、その内容を皆さんにご紹介したいと思うんですよ。まず南ゴビ周遊モンゴル6日間とありますが、この南ゴビ、本当南側のですね、砂漠とか渓谷とかそういうのがあるところに行きます。お値段がですね、43万8000円から45万2000円ということで、40万円台ですね。なかなかいい値段しますよねこれ部屋によってその値段がちょっと、上下するみたいなんですけど、なぜまあこの金額になったかというと、安いツアーって他にいっぱいあるんですけどね、私のツアーはまず本当に人のいないところに行っちゃうと、で星を楽しむためのタイムスケジュールに、なっています。で車を使うとね、バスを使うともっと安く済むんですけど、それだとね結構ね参加者に負担がかかるなって私実際ロケハン行って思ったんですよ。そのバスなり車なりにこう揺れてる時間が多いと結構疲れるもんで、しかもモンゴルってね、あんまりその道がちゃんとしないところっていうのが多くて、結構ガタガタな道行ったりするもんで、なるべくそういう道を行かせたくないなと思ってですね、飛行機を使うプランにしました。まあ一部ですけどね、全部じゃなくて飛行機を一部使うプランにしてもらったんですよ。やっぱ私のツアーってね、ご年配の人も参加されるんですよね。ガチでこう星を楽しみたいっていう方ももちろん参加されるんですけど、例えばまあご年配でねの方で、星を撮りたいとか、あとは夫婦で参加して星を楽しみたいとか、まあそういったちょっとカジュアルな感じで参加される方もいらっしゃるもんで、そういった方になるべく負担をかけさせないようにという、名目で HIS さんにはツアーを組んでいただきました。でまあ結果こういう値段になってしまったんですけど、まあしょうがないかなと思ってます。その代わりすっごい星の綺麗なとこに連れてきます。でこの9月3日出発っていうのがちょうど月齢的には、月の細いシーズンに当たります。で9月の頭っていうのがですね、モンゴルってその9月後半になるともう雪降るんですね。で冬ってマイナス40度とか行くんですよ。めちゃめちゃ寒くて、でもうちょっと早い、6月とか7月とか8月とかだと日照時間がちょっと短い、日照時間がちょっと長いんですよね。だから夜が短い、だからせっかく行っても星が見えるのが数時間とか嫌じゃないですか。だからなるべく夜が長いシーズンで、それでいて、寒さもギリギリ耐えられる、ギリギリって言ったらおかしいですね、寒さもまだ耐えられるという、結構ちゃんと防寒しなきゃいけないんですけど、そういったシーズンを選んでこの日にしています。で成田空港初ですね。もし私どこでも住んでるんですけど、こういう時どうすればいいんですかっていうのはちょっとコメントいただければ私 HIS さんに確認するんですけど、9月3日出発限定星空写真家成沢博之と行く撮影ツアー、ホンゴル砂丘バヤンザクヨリンヤム渓谷を巡る南ゴビ周遊モンゴル6日間と、書いてあります。でその撮影地ってどうなのかっていうところですね。はい、でこのツアーポイントのところを見ると、まあ、私が行きますよと
でレクチャーを受けながら、南ゴビ、ゴビ砂漠に広がる星を撮ろうということで、そして、ゲルっていうですねキャンプサイトに宿泊します。それはあのよくねなんかモンゴルの写真でよく見るやつですよねあのなんかテントみたいなところ、なんかすごく解体するのも組み立てるのすごい簡単な移動式テントみたいなんですけど、そのゲルに、はい、宿泊します。であのウランバートルが起点になって南ゴビに行くんですが、ウランバートルでの市内観光っていうのも入っています。でそう実は日本語ガイドの方がちゃんと同行してくれますよということで安心いただけると思います。これ実際モンゴルで私が撮影したやつなんですけど、これはウランバートルの割と近めで撮ったところなんですよ。でこの写真を撮ってもちろん この写真の通り素晴らしい星空だったんですけど、もっとすごいところ行きたいなと思っちゃったんですね。それでこの回のツアーの、日程になっているんですけども、ウランバートルがねモンゴルってすごく明るいんですよ。でそのウランバートルからなるべく離れなきゃいけない、ウランバートルから1時間2時間とか3時間とか離れたんじゃもう全然話にならなくて、もっともっと離れなきゃいけないっていうことを痛感したんですね。でそれでもうどうせね遠い異国の国日本じゃないところに行くんだったら、どうせ行くんだったらさもう半端じゃない星空見たいじゃないですか。それで今回の南ゴビっていうところに、着手しています。このツアーに参加される方は星を楽しみたいっていうことプラス星景写真っていうのが撮りたいっていう方が多いと思っています。そういった方は星だけじゃないですよね。星だけじゃなくて風景、絶景と一緒に風景を撮りたいっていうのがあると思うんです。だから手前のその風景選びっていうのも HIS さんにお願いをして、現地のガイドの方と相談しながら、選んでいただいたのがこの3つなんですね。まずホンゴル砂丘、ホンゴル砂丘、これはモンゴルの南ゴビ砂漠のホンゴル砂丘ですよね。ザ南ゴビ砂漠という構図で撮れるものですね。砂丘と星です。はい。それからこのバヤンザクっていうところがなんというかこう、もう荒野の中にこうなんか岩とか山とかそういうのがゴツゴツしてるみたいなのがあると思うんですけど、そういうところと風景を絡めたい。それからヨリンヤム渓谷ですね。渓谷ってこういろんなものから遮断されて、まあその間に入る渓谷の中に入ると星がすごい綺麗なんですよね。でそういった渓谷を背景に星空って山々と一緒に星空っていうのも撮りたいなと。でその他にそのモンゴルらしい草原で、撮影をするっていうことも、中には含まれていますっていうね。もう星景写真撮るにはですねもう抜群のこのロケーションの中で撮影ができますよっていうのが今回のツアーなんですよ。私自身がめちゃめちゃ楽しみなの。それからその他にですねウランバートルの市内観光っていうのも入ってます。これ私ロケハンした時にもいろいろ見に行ったんですけど、なんというかモンゴルってね普通の途上国と違うというか、なんというか、まあ、歴史的背景にいろいろ重いものがあって、いろいろな、国の情勢がある中で今はどちらかというと先進国よりは途上国っていうことになってくると思うんですけど、そういう国でのねこう起こった出来事っていうか社会的背景っていうのは私も行って初めて見てすごくなんていうか社会勉強になったっていうか、考え方が変わるような出来事もいろいろあったんですよね。だからなんかそういうのも、体感できますし、ただ単に観光、そんな重い話じゃなくてただ単に観光ですね。某ドラマで、行ったあそこに行きたいとか、まあ、そういうのも楽しめますし、モンゴルのご飯もね結構美味しいので、食文化自体も楽しめると思います。ということで、あとはねこの工程表っていうのがここにいろいろ書いてますんで、この辺チェックしていただければなと思います。はい。ということでですね、Vlog 撮ってるんですけど、 Vlog と一緒にこの今回の動画、告知動画も出そうかなと思ってたんですが、なかなかねその Vlog がちょっと後回しになりそうなので、まあその Vlog も実際にこのヨリヤム渓谷とか行ったわけじゃなくて、ウランバートル近辺見てこんなんじゃダメだって思ったっていう、そういう、Vlog なんで、まあ今回のツアーの参考になるかなんないかだったらなんないと思うんですけども、その Vlog がだいぶ後半に後になりそうなので、先にこのツアーの告知だけさせていただきたいと思います。はい。まあ今星を撮ったことある人もない人も私と一緒にですね、めちゃめちゃすごい星空撮りに行きませんか。はい。もうとことん空の暗い、とことん人のいないところに行って、
みんなでワイワイ星を楽しみませんか、そういうツアーを HIS さんが企画してくれましたので、ぜひご参加いただければと思います。よろしくお願いいたします。それでは、今日の動画はここまでになります。また次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ、したっけねー。どうもどうも。